やばい、また負けた。なんで負けんの？だって決裂するだけやん。ってことじゃうまいし。ライキさん、そんな簡単じゃないんですよ。え？だって決裂できないとき端前じゃいするだけでしょ。てんごとじゃうまいし。そんな簡単じゃないわ。あー、てんごとすぐカリカリするからな。あー、てかまた10本中10位だ。これで3本連続だ。もう死のうかな。いいんじゃね、いいんじゃね、いいんじゃね。あ、いいじゃん。あ、もう早して。ライザーさせ。どうぞれです。ありがとうございます。ありがとうございました。はい。ということで、今日もやっていくんですけど、はい。今日はね、皆さん、あれこれ見えるか、お分かりでしょうか。くじがあります。くじがあります。はい。ということでね、これね、あのクララユーチューバーの名前が書いてあるんですけど、はい、なるほど。これをね引いて、定番企画。定番企画ですね。はい、引いた名前の、人のねユーチューブを見て一番最新にね上げている動画をのデッキをパクって戦っていきたいと思います。はい。今まあ撮影日の近くにですね、はい、7倍エリクサーチャレンジが来ているので7倍エリクサーのデッキを あのデッキを紹介してそれが最新動画だと終わりですよ。終わりです、はい、ということでさあ、はい、いきますか。いきます。まずこのくじが意外と大事ですからね。これでいきます。よし、俺決めました。いきますよ。ちょっと待ってください。いいですか。開けますか。はい、せーの、ぷっラットパイセン。はい、キヨキヨさんです。お、あどうす。いいですね、キヨキヨさん。ネタ動画であってほしい。確かに。ラットパイセンはね、割とね、ネタ動画はあんましないんですよ。はいはいはい、はい、ただちょっと難しい、難易度が高いなんかやばいっすよ。どう、え、ミラーとか入ってたりする。ミラーとか入ってるんで、ロケットとミラー入ってたりします、ね、一応動画のタイトルだけお互い言いますか。オッケーです、オッケーです。はい、ラットパイセンの最新動画あー出たよ出たよ。あ、え、もしかして、あれもしかして。いや俺は違う。いきますよ、いきますよ、はい、タイトル読みます。はい。高回転デッキでエリクサー7倍チャレンジに挑んでみたガチ強いのでおすすめあれ、え、じゃあ俺のキョキョさんの動画お願いします。アリーナ1のデッキでグラチャレ12勝する猛者がヤバかったあ、モサだ、モサがヤバかった。ジャイじゃないですか。新者一見え、ちょっと待って、ちょ、ラットパイセンデッキ映しとらんやん。マジっすか。いや、まあまあなんとかしますわ初心者必見 VS、 いや7倍チャレンジやな。やばいっすね。えぐいわ。ちょっとデッキ作りますわ。お、俺はだいぶ、はい、まあまあそこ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 のデッキ、そこそこのデッキ、そこそこのデッキっすね。え、グラチャレ12勝デッキでしょ、だって。いやいやいや、たまにいるフォローしきれん。どうしようかなどうしようかなって 何もなくないですか。なんか俺カード見つけるの苦手なんですよ、ね。はい、いや難しいですよね、はい、僕も思います。ね、でもプロだとこう早くないといけないんじゃないですか。みかんさんとか超早いんですよ。1分で3つで効くんでるじゃないですか。なんか2つ組んで3つ目にこの取り掛かったりするんですけど、はいはいはい、俺1つ組んだらもう残り10秒ぐらいになってて全然組めんなっつって。こうね、そういうの大事かもしれないですよね。大事っすね。早く組む練習みたいな。すごいっすね、見つけるのクソ早いんですよ。さっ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 さ早そう早そう、うん、よいしょ。なるほどなるほど。あ、でも割と俺のバランス取れてますね。本当っすか。バランサーっすよ。でもジャイデッキだと思うんですよね。やばいな、何も分かっちゃらんすね。え、トウシロっすよ、トウシロ。それアリーナ1でしょトウシロもいい。アリーナ1だからな。はい、ちょあと1枚お待ちください。危ないっすよ。え、ジャイだと思ってたら死にますよ。本当に。本当っす。よし、飛ばしてきます。お願いします。13だ、13。ジャイ以外だと、はい、アリーナ1だと一応ね、ウォールブレイカーもアリーナ1なんですよ。はいはいはい、確かに。お願いします。さあ始まりました。ラットパイセンは7倍チャレンジのデッキ、はい、でそっちはアリーナ1。アリーナ1。さあさあさあ、強い強いぜ。強いですね。7倍チャレンジ、ウォールブレイカーすげえ。いや、じゃあ鬼高回転なのか。鬼高回転、ラットパイセンネタでやってますね多分。はいはいはい、ガチ強いのでおすすめって書いてありましたじゃあガチ強いっすね。なんなら俺のこの12勝デッキより強いっすよ。本当に。いやでも僕ウォールブレイカーとかもう本当、あ、ほとあれか、オッケーオッケー、分かった。ほとんど使ったことないんで。矢の山のやつですか。さては、それは分かんないです。おお、2期と
全然あれですね、入らんすね。いやこれはまあもう勝ったも同然。いやそれは、国内だってアリーナ1でしたっけ。いや俺もわからないですよね、それ言われて。土地さんにもうジャイしかいねえ、ジャイしかいねえって、俺すごい不安になってくるんですよ、めちゃくちゃ。あれ、いやだ、たまにリニューアルするんで、はいはい、あ、ジャイいた、ジャイいた、リニューアルするんで分からんすよ。時代はジャイホグっすからね。ジャイホグなんだ。いやでも嫌は嫌っすね。ポイズン、あ、あれか、ポイズナーのやつか。ポイズナーですけど、いや嫌だな、ファイブもあるし、シンプルに嫌。なんでそっち見たんだ。よしよしよし、当たんねえし。よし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 、まあまあまあ、当たらないものなんで何のドヤ何のドヤ顔。当たんなくていいんだよこれ。打てやい。よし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 、マジか。ちょっと待って、うまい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 、ドズニキうまい、三発うまいうまいうまい、つけて囲んで完封したことないですよ。うまいうまいうまい。さあ、よしよしよし、あんま納得いかんすね何に、スケなしゲーミング、おや、起動できるのか。いや待って、ああちょっと待って、違う、これ違った、これ違った、これは、あーうまい、やめ、あー、さあ、これはめんどいですよ。いやちょっと面倒見がっかりですね、嫌になってきましたね、だんだんね、だんだんね。いやちょっと外したな、これ。やべ、うーいしょ、いいよ、いや、いい、大輝くんいいよ。いやきつい、きつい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 、いいですね、いい、素晴らしい素晴らしい素晴らしい、いくぞ、きついきつい、うーわ、2周目、ジャイナーですから、こっちとらジャイナーですね、それはジャイナーですから。2周目ジャイは、2周目のジャイはジャイナー、ジャイナーにしか出せないですからね、このジャイ。いやちょっと待って、トルネも割ときつくなってきた。さあマスカーが来る、マスカーが、あれ、バヒント、いやー仕方ない、ポイズナー、きつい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 、ポイズナーが来る。あ、そっち、よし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 、そっちか、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、いいダメージ、少年少年、いいダメージ、いいダメージ、いけいけ、これはなるやつ、しかも打っちゃいます、サクサク、いけいけ、決めろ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 、決まりはせん、決まりはせん、決めた決めた、これは決まり、うーん、まあまあまあ、いやちょっと待って、これさ、え、てかいけますよこれ、なんすかなんすか、え、いやいやいや、やばいやばい、ワンチャンある、ワンチャンある、ワンチャンある、いけ、あーやばい、それやばい、ちょっと待って、あーいっぱい咲いた、よしよし、ちょっと待って、ちょっと待って、オッケー、これはいける、これはいけるだろ、これはいけるだろ、いけいけ、なんだろ、いっぱいある、いっぱいある、いっぱいある、おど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 、あれどうぞ、いやあ、嘘、なんでなんで、ああああ、いや、はい、くじがあるか、キヨキヨさん引いて勝ちますか。いや、キヨキヨさんやっぱキヨキヨさんのプレイじゃないんでしょ、だって。いやでもやっぱキヨキヨさん強いですから、良くないと思いますけどね、その他の人のプレーを紹介するっていうのはですね、はい、アリーナ1か、一応アリーナ1デッキ VS7 倍チャレンジデッキでした、はい、BO3 ですよね、あ、BO3 ですね、まあ、はい、次で終わっちゃうかもしれない、じゃあ僕引きますよ、はい、これで、はい、はい、OK です、いきます、なんでこれを入れるんですか、せーの、ポン、また旅さんでございます、なんでこれを入れるんですか、ね、え、大人気大人気企画、大人気 YouTuber また旅さんの最新動画、はいはい、一応確認しました、一応確認しました、いや全然ありますからね、ありますあります、最新のゴーレムデッキが強かった、高回転ホグとかかもしれないですか、いや全然ありますよ、また旅さん、え、ちなみに誰ですか、羽根羽根さん、羽根羽根さんか、最新動画、うわ、ちょっと待って、審議が必要、あ、なんすか、アシマリオ、アシマリオ、いや、アシマリオ次にすればいいじゃん、クラクロなんですか、はい、どうしますか、クラクロは動画じゃないんで、はい、その最新動画で、はいはい、準拠でいきましょう、いきます、タイトル、10秒デッキ超メタられてもロケットありゃ勝てるじゃん、もうこれはロケットデッキじゃん、最近めっちゃ毎日疲れるし、いろいろ頑張ってるから人生報われたい、具体的にはフェラーリ乗りたいというタイトルでございます、なるほどなるほど、これは興味深い興味深いタイトルですね、
そして、そして、花屋さん、天界から神々の戦い、かっこ中二病。あー、これはちゃんとしたデッキですね。でも、花屋根デッキでしょうからね、おそらく、ね。なるほど、なるほど、これか。これもフレンドの花屋さん。あ、確かに、そのままコピルでも全然ありかも。やりやすい。いやー、ちょっと待ってよと。10秒デッキやん。で、何かが違うな。10秒デッキでバレてて勝つってことあるんですかね。その結構その10秒デッキ対策がしきれてないかもしれないんで、はい、あ、確かに別に対策できないですもんね、はい、そうそうそう、意識はできますけど、そういうことなんですよ。ディガー、なるほど、これで、そうか、どこだ、これか、お、これが違う。いやー、これ難しいな。危ないよね。 OK です。はい、 OK。いやー、これはでも負けそうだな、ちょっと。そんなことあります？10秒デッキに負けそうだなは、負けそうだな、あるんですか？これちょっと怪しいな。いつでもお願いします。お願いします。はい、さあ、やってまいりました。お願いします。ちょっとな、10秒デッキ下手だからな。10秒デッキ上手い人の方が少ないですからね。いやー、難しくないですかこれ。いや、むずいんですよね、本当に。前普通にグラチャルとかやってて当たったんですけど、はい、なかなかね、結構やられますよね。結構危ない、はい、危ないところまで行きますよね、本当。やべ、これはちょっと待って。そうだ、普通のデッキと思っちゃダメだ、これは。終わりますね、普通のデッキだと思い込んだら。それはちょっと甘えちゃった。いやー、仕方ないんすよ。だってやることがないんすもん。甘えちゃったかな。いやいやいや、甘えたわけじゃないんですけど、マジでやることないんですって。さて、いきますよ。チャンチャラチャンチャラチャーンと、ゴーとするか。いいよ、おと、うわー、そういうことする。おと、決まった、決まった。いやいや、全然まだまだ。決まった、全然決まってないです。ケツキングだけ起きちゃってますけど、これ。いや、起きてますね、完全に。ビンビンっすよ、こんな。とりあえず、まあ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 、うわー、これは良くない。これオーブン、はい、あのクラロラ史上一番きついまでやりますよ、そのデッキ。やばい、ちょっと待って、それはなんか危ねえ気がする。いやー、全然ダメ、全然早い。これは美味しい。再戦を申し込みたい。再戦を申し込みたいレベル。まだ諦めちゃダメです。ああ、もちろんもちろん。諦めたらもう、そこでね。そこで例のあれですからね。無理だって。諦めて。これは無理だって。諦めてる。諦めてない。諦めてない。諦めてない。しょうね。いけよ、いけ、いけ。もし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 。とりあえず。いや、まあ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 。まずは1本。一本ごときで喜ぶなと。それはキング狙っていけばいいんでしょって感じですね。いや、もう私クラスになると。先読みですか。先読みしてますか。死んでった、3本のターンに打たれて。なんかミラーで場所分かっちゃうんですよね。いや、そうなんですよ。いや、しかもオーブに刺されるし。いや、これちょっと待って。いやいや、あれ、あの、あれですよ。どうしたんですか。いや、またたび師匠の、またたび師匠、またたび師匠の思いを私は継いで勝ちますよ、ここから。勝つんですか、今回。勝ちます、勝ちます。あ、本当楽しみですね、これは。あ、こっち待って。よしよしよし、いけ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 、いけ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 。さすがに通らん。無理だなー。何にも当たってないですか。無理です。え、ちょっと待って、10秒デッキ使ってる人、何をどう指してるんですか。いやー、まあコツがあるんですよね。あ、コツがある。あ、そしてカメラが謎を止まって真っ暗になってしまいました。マジっすか、はい、いや、でもこれたまにね、最近なんかなるんですよ、ちょっと一瞬。はい、もうこのまま使いましょう。 OK です。はい。いやー、ちょっとね、やっぱ僕、くじ運が今回ね、はいはいはい、恵まれなかったですね。恵まれなかったらしいですね。バラトさんとマウトトビさんで、はい、7倍チャレンジと10秒デッキやってましたから。まあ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 、まあ、はい。俺もなんか言うて、あんまなんか、アリーナ1デッキと、はい、まあ、羽根羽根さんデッキ。羽根羽根、はい、あれ、どれだろう。いや、まあちょっとですね、ごめんなさい。10秒デッキ練習していきます、じゃあ僕。はい、はい、お願いします。それが範囲です。いや、10秒デッキはマジで下手なんですよ。その上手くなる気がしないんですよ。ロジックが分からないんで、あんまり。大変ですからね。難しいですね。はい、
それではラスト、まあ、あ、ラストいっちゃいます、お願いします。あれですかね、はい、俺2連続で勝ったんで、まあ、いやいや、くじ運さえ、くじ運さえラストお願いしますよ、一戦お願いいたします。仕方ないですね。で、僕も選びますよ。いいですよ、こっち。あー、勝った。ちょっとこれあれだわ、さっき引いたやつ勝った。ええ、どっちか、どっちか。そんなことある、そんなことある。あ、多分それだ、多分それだ、これ多分それだ、これでもさっき引いたやつ。引いてたこれだ、あ、これですもん。あ、OK ですか。確実、はい、はい、焼き鳥さんでございます。 KK です。お、新入りメンバーです。新入りメンバー、新入り対決、新入り対決、はい、これはちょっとやらせていただくしかないな。強いですからね。ごめん、焼きちゃん。俺らで決めちゃうから。焼き鳥パイセン、あ、最新動画読み上げますね。よかった、ね、なんすか、なんすか、最新動画、クラロは皆様に大切なお知らせがあります。これなんかしてるかな。あ、してないな、してない、トークのみだな。じゃあ続いて、もう無限エリクサーチャレンジ完全攻略、ロケット削りにも勝てて簡単にクリアできます。いや、でもアンチある。本当ですか。アンチ、ロケットライトニングうんたらかんたらではないんで。あ、ほんとそう、はい、よかったよかった。いや、俺そのよかったって言ったのが、はい、今日はその会社でみんなで会ってね、はい、その話題になったんですけど、KKの昨日のデッキが、はいはいはい、先にそっちのタイトル言うんですけど、はい、お家のデッキ、温かい家族のぬくもりをあなたへ、ナオマルチっていうタイトルなんですよ。ちょっと好きすぎじゃないですか。さすがにサムネも、はい、お家、もう家を、家なんですよ、マジどういうことみたいななってるんですけど、はい、4時間前のね、あ、4時間前、あ、上がったんですね。タイトルが、よかった、ホグで世界一到達、お、世界最高のリプレイです。超強いやつやん、超強いやつ、超強いやつやん。いや、いただいちゃったな、これおうちデッキ使っとけ。なんならおうちデッキで行く説もありますけどね。いやいやいや、本当ですか。はいはい、え、これ、いや、すごいな。おうちデッキ気になっちゃいますよね。僕7倍エリクサーでやりたいな、はい、一番強いやつやつ。俺7倍エリクサーで絶対勝てないですよ、こんな。よし、ちょっと待って。いや、俺、はい、上手いけど大丈夫ですか。いやいや、もう絶対勝ちますよ。いや、本当ですか。はいはい、全然勝ちます。めちゃくちゃうまいですけど大丈夫ですか。いやいや、だってライキパイセンの高回転ホグは勝てます。勝てますね。余裕ですか。全然勝てます。甘いな。何も分かっとらん。最近の、最近の大分は最近のライキジョーンズ全然理解してないですか、僕。全然分かっとらん。 OK です、 OK です。どこだ。 OK、はいはい、いやー、これ勝ったな。さすがに勝った。世界一デッキっすよ。いや、こっち7倍なんで。7倍じゃねえの勝率、はい、よろしくお願いします。いや、それの予想だと、はい、めちゃくちゃ高回転か、はい、ゴレとかエリゴレみたいにくっそ重いデッキだと思う、はいはい、ゴレなんかエリゴレかな、エリゴレがちょいちょい流行ってたんで、めちゃくそ高回転のホグとかコカツ、いや、コカツは何かな、ウォールブレイカーとかラットみたいな感じのやつか。あ、僕もトリプルエリクサーまで待つんで。めっこねえ。ロケホン？いや、わかんねえ、マジで。取るね？マジっすか？はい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 。で、おいしい。あ、ちょっと待って、ミスト。小指が当たっちゃった。あれある。あ、ちょっと待って、1マス前だった。あ、おいしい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 。勝ったんじゃないですか、これ。いや、甘い。何もわかってないですね。勝ったくさいな、なんか。何も。いや、ちょっとよくねえな。それよくないですよ。おじさん、え、もうポコンの香りがしますよ。はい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 。いや、うまいからな、俺でも。いやー、まあ、とはいえじゃないですか。いいダメージ、いいダメージ。いけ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 。こっから全弾き。いけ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 。よいしょ。うまいな。うまいんですよね、実は。実はうまい。あ、これキングタワー使えばよかった。使え。心の声が。心の声が出ちゃうんですか、ね。いや、勝ったな、これ。とはいえ、僕の方がなんか優勢説ないですか。いや、全然ですよ。いやいやいや。まあまあ、僕だって7倍デッキなんで、こっからですよ、はい、7倍来るまで弱いですよ、多分そのデッキ。7倍になったらもう、はい、勝てるんで。なるほど。なるほどとか言ってね。いやー、か
と見せかけて、うわーそれはダメだ、それは人のやることじゃない。なんで何も言ってない何も言ってない、それは人のやることじゃない。いやさすがにこれはヤキちゃんに言ってください。さすが、あいつもダメっすね。いけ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 、いやうまいな、やっぱうまいですよね。だからうまいわ、申し訳ないんですけど結構。いやーこれ処理できるのが辛いな。来るか来るか来るか来る、来ちゃった来ちゃった、さすがに。いけいけ、ういうん、大丈夫だ。やばい、ちょっと待って、お前それは違うって。これは待ってください、ライキさん待って、それは違う。なあもうマジで、ああよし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 、素晴らしい。焼き鳥焙煎、僕の勝ちです。世界一を通しました、焼き鳥焙煎。ありがとうございます。いらっしゃい、焼き鳥です。調整しちゃった、さすがに調整しちゃいました。やっぱいや花を持たせたくて、全然ガチで戦ってました。先輩に花を持たせたくて、あのね、やっぱね、あのスパーキーがビシッと決まりましたね。隠してましたから、はい。違うんだよ。そしてあのマジアちゃんの甘え。甘え。調整しちゃった。調整しちゃいましたよ。やっぱドンさんにも勝ってほしいんですよね。いやね、調整してるとボンさんみたいなになりますよ。ボンさんになりますよ。ボンさんガチ調整あるんですか。はい、どうなんですか。ガチ調整はたまにありそう。たまにありそうですね。ありそうですよね。ボンさんの性格からしてちょっとなんか、空気読んでそう。空気読んでこっちの方が面白いんじゃねえかとか言って。やってそうですよね。俺が今負けた方が面白い、うん、面白いとかやってそう。熱い風評被害何も根拠はないけど。はい、というところで、はい、というところでボンさんはやってますということで、ボンさんやってます、はい、ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。ありがとうございました。ドズさんのチャンネルでも、はい、コラボ動画上がってると思うので、ぜひ、ね、そちらも見てください。お願いします。では今日はありがとうございます。バイバイ。